英語力や日本語表現に光が当たりがちな翻訳の世界、しかし映像翻訳においては趣味やマニアックな知識が重宝されます。藤田洋次は今日も JVTA スタッフのこだわりに迫ります。藤田洋次のハマっていいかも、今日のゲストはこちらです。こんにちは、日本映像翻訳アカデミーのジェシーです。 MTC で日英案件のディレクターをやっております。日英コースの教務担当もしています。まあ、この番組はですね、こうディレクターとか、まあ、スタッフの、ね、こうこだわりとか、まあ、こうハマってるものっていうところを、まあ、紹介していただくんですが、はい、ジェシーさんって結構こういろいろこだわりとかハマってるものがなんか多そうなイメージなんです。あ、本当ですか、うん、まあそうですね、いろんなものに興味がある。今日は何を、はい、紹介してる。今日はですね、ズンバ。ズンバ、はい、ダンスですか。ダンスエクササイズですね。はい、ズンバというこうラテン系音楽とダンスが混じったものですね。激しそうですね。なんか、 かなり激しいです。はい、そうですね。実はね、今日はジェシーさんが踊ってる、はい、エクササイズ、はい、なんていうんですか、ジェシーさんが踊ってる映像をですね撮ったんですよね、この前ね。そうですね、はい、ちょっとやってみました。はい、それちょっと見てみましょうか。あ、はい、はい、そうですね。 Hi everyone, Jesse here to show you a little bit of Zumba. Here we go. これです。 OK everyone,、はい、are you ready? The first step we're going to do is the salsa. You're going to move your legs Next is the four step. One, two, three, four. Next is cumbia. この前多分踊ってもらったのは1分ぐらいじゃないですか。はい、そうですね、1分ぐらい。これをあれなんですか、はい、やっぱエクササイズだったら20分とか30分とか。はい、そうですね、45分ですね。はい、踊り続ける。続いて、そうですね、ほとんどこう休憩なしで、終わったら汗びっしょりで、もうぐたぐたですよね。でもそれがものすごい気持ちがいいんですね。今ね、こうちょっとビデオとか、ね、はい、配信してて、やっぱり翻訳でも結構あるんですよ、こうエクササイズビデオに吹き替えとして行くわよって言って、はいはい、こうなんかこうテンション高めのね、その日本語版ですね。日本語版が、はい、でね、実は今日ね、このジェシーさんのビデオに吹き替え版を私の方で作ってました。あ、本当ですか。日本語ですか。日本語です、はい、でこう本物の案件みたいじゃないですか。すごいですね、それちょっと見てみる、うん、はい。Hi, Jesse です。私のハマってるズンバを紹介します。Here we go, here we go. すごい。みんな準備はいい？まず最初にやるステップはサルサ。腕を動かしながら、左右に足を出して。次は、フォーステップ。1、2、3、4。すごい。続いて、コンビア。こうやって腰を動かしてみて。このステップ覚えておいてね。クンビア左足で。すごいですね。次はさっきのステップ。今度は前にステップ。さっきのステップに戻って。腕を振って大きくね。最後はさっきのステップよ。お疲れ様。すごい。お疲れ様っていうのがいいね。すごいですね。やっぱ字幕とかね、見ながらではやっぱり踊りが見たいので、そうですよね。必ずこういう吹き替え版とかがあるんですよね。はい、そうですよね。字幕があると、なかなかその動きとか見なくなるので。字幕読んでる場合じゃないか。そうですよね、そうですよね。こういう形でね、翻訳者の私は運動不足、はい、私もかなりもう運動してませんが、あ、本当ですか、ね、運動不足解消にはいかと思います。はい、ぜひぜひおすすめします、皆さんに。はい、はい、じゃ今日のゲストはジェシーさんでした。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。